小麦、よく眠れた？本日のお宿に着きましたよ。シシする？シシ大丈夫？小麦ちゃん。本当だ、なんか綺麗になってきたね。ライト小さいけどあったらいいね。そうだね。で電気も後々使うんだけどって感じ。うんうん。今はなくて、後ろを開けるんじゃなくて、そうですね、小麦から遠い方があった方がいいかもしれない。あ、じゃあ後ろ開ける？開くんだっけ後ろ。そっち開く気がする。こっちはやめる。ごめん。こっちは車通るけど、まあ。出てきた。ママの方行きたいって。ママの方行きたいって。小麦ちゃん来たの。偉いよ、偉いよ。小麦ちゃん、小麦ちゃん。シシしに行こうか。ね、シシしに行こう。おしっこ漏れちゃうから。シシしに行こうか、外にね。小麦ちゃん、パパとシシってきたの。小麦、通りたい？落ちるなよ。小麦。探検して、小麦ちゃん。登りたい？登りたい？ママのお膝に来る？ママのお膝に来る？おいでおいで。おいでおいで。よいしょ。よいしょよいしょよいしょ。よいしょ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 。まぎちゃんお腹すいたね。よいしょ。作ろうか。ご飯ね。うん。お腹すいちゃったね。かまぎちゃんお腹すいちゃった。ポットのお湯入れてみよう。ちょっとあっちっちだから。こっちでやるね。ちょっと待ってね、小麦。よいしょ、ちょっと熱いから。熱いからね。ちょっと待とうね。偉いよ。おいで。あったかいね、車ね。じゃあ、これね、はい今ね、ポットのお湯入れて冷ましてるんだよね。トイストーリーのやつ違うか。あ、そっちに入れたんか。入れたんだ。で、偉いね。お腹空いてんの。今日さ、盛りだくさんな一日だったもんね。偉い偉い。お腹空いてたね。もうちょい？なんかこれちょっちょっと寄っちゃったかな。寄っちゃったね。端に寄っちゃって食べれなくなっちゃったね。端に寄っちゃったね。
触ったんかわいい。顔がかわいい。顔が可愛い。美少女だからね。あら、あらららららら。どういうことかしら。食べないの？頑張れ。いやママやったら食うかい。いい声。ー、小麦すごいじゃん。やったねー。すごいよ。美味しそうだね、小麦ちゃん。小麦ちゃんもさ、いちご食べる？小麦ちゃんもさ、いちご食べる？いちご洗ってみんなでいちご食べよう。今日のデザートさ、みんなでいちご食べようか。結構普段に近い感じで食べれたんじゃない？すごい。お、ジューって言ってる。すごいすごい。すごいすごい。焼けてる焼けてる。焼けてる焼けてる。いい匂いだね。小麦ちゃんお腹いっぱいになって落ち着いた？小麦ちゃんお腹いっぱいになって落ち着いたからさ、これ作ってママとパパがご飯食べたらさ、みんなでいちご食べようね。いただきます。いただきます。小麦ちゃんも一緒にいちご食べる？小麦ちゃんも食べてみようか。今さ、小麦用にちっちゃくするからね。小麦ちゃんが食べれるようにちっちゃいいちご作るね。ちょっと待っててよ。一番甘いところあげるね。よー、じゃあ小麦ちゃん一番に。どう？美味しい。おいしい。おいしかった。もう一個ねー。よし。食べた。おいしい、小麦ちゃん。おいしいね。うわ、すごい形。それすごいね。これ冷蔵庫入れといたら明日も食べれる、朝も。うん。綺麗、形。綺麗なイチゴやな。
個ぐらい食べるか。ほら。よし。すごいよだれだ。一旦さ、小麦ちゃんこっちにさ、出て。よいしょ。ポータブル電源もすごい。これさ、これでいいの？これでいいの？これ破れてるやん。普通は繋がってる？うん。よいしょ。すごい。これさ、はい。あ、ふかふかや。はいめねっちゃいい。いいじゃん。いいね。すごい。つらい。小麦も来るか？おいで、小麦も来よ。なんか広くなった。なんか広くなったよ。小麦もおいでよ。じゃあ小麦ちゃん足元に寝てもらってさ、うちらの。こっち頭？こっち頭かな。うん。確かに。手前奥やな。うん。俺が守る。ありがとう。めっちゃいいやん。すごいね。めっちゃいいやんね、小麦。小麦。すごい。だね、小広い麦ちゃん広いね。やったー。嬉しいね、小麦。いいね。寝ちゃった。めちゃくつろいでるやん。小麦おはよう。よく眠れた？おはよう。おはよう。小麦ちゃんも一緒に外シーシーしに行く？広いね。広い。快適だ。おはよう。目覚めてきた？おはよう。おはよう、小麦ちゃん。むっちゃはみ出てる。
るせえ。焼き時間の問題だと思う。そうかもしれない。出てるわ。偉いね。小麦入れないよ。小麦ちゃん、偉いね。全部食べたの？ちょっと待っててね。小麦ちゃんもさ、いちご食べる？食べるこれ。一緒に。食べるこれ。小麦ちゃん。食べる？はい。頑張ってるよ。頑張ってて偉いね。キュン。いっぱいいっぱい。ゆっくりしててよ。今日ママ一緒に後ろ乗るからね。ママいるよ。ママいるからね、近くにね。揺れる。ゆっくりね。